案ずることはございません。傷は不幸ございますが、私がついております。賊どもは逃げました。大事はございません。ひとまずは皆が待っておりますので、まだまだすべきことがございます。愛子、そなたなしには皆何もできぬ。拙者もしかり。私もでございます。我々はどちらかが欠けてもいけませぬ。アイコ、生きておったか。アイコ、待て。愛子、まことにそなたであるか。愛子、どこへ行く。身に覚えのない地なれど、どこか気懐かしくある。女がここを通ってはおらぬか。あるいは通ったやもしれぬ。はっきりと申し下され。見たのであるか。この先じゃ。されど心して参る。ここは汚れたち、恐ろしい病に侵されておる。かたじけない。承知いたした。Oh, my God.
というのだ。汚れなし、清き者。はい、わしはお前などにやれん。この者のけども、自らを蝕んでおるようじゃ。
じめのない顔。気安く振る舞うでない人殺しか。思い違いでござろう。拙者は切られるべきものにのみ刀を抜いたまでじゃ。そのようなたわごとをよくも軽々と。誇りはないのか鬼め。待て、貴様ら。この橋は崩れぬか。役立たずの無気力め、頭を下げや。ひれ伏せと言ったのじゃ、わしに屈せや。しまって、ワンデバッカー。
刀を抜くなかれ。拙者も武士道を志す者。ほらを吹くな。お前は罪なき者どもの血を浴びておる。拙者が多くの者を黄泉に送ったは事実。されど罪なき者は一人もおらぬ。頼む、今誰も死ぬことはない。拙者は皆が村で斬られるのを見た。それでもお主は和平を口にするか。誇りなき化け物め。この者どもは拙者を村を荒らした悪党どもと思い違えておる。拙者が相手した輩であろう。武士だと？ここに？拙者には下せぬ。いかにしてこのような。わかっておる。わしらも皆道をなくした。なんと、村一つ失われたとでも申すのか。そうかもしれぬ。もしくはただの幻想か。そなたの言葉は道理にかなわぬ。頼む、何が起きたのじゃ。進むのじゃ武士よ。望みを捨てるでない。拙者の言い分は聞いてもらえぬだろうが、お主を傷つけるつもりは毛頭ござらん。一度は図られた身、二度はない賊よ。頼む、拙者もお主と同様に嘆いておる。敵は同じである。共に力を合わせようぞ。化け物、貴様は全てを奪った。拙者のうち同志、誇りまでも。お主は思い違えて。今よく分かった。貴様の死のみが拙者の思いに幕を引く。拙者は前へ進まねばならぬ。何があろうとも。
がれた。引きまし。アイコ、どこへ行く？どう？どう？落ちる！お前は落ちる！この湖は泳ぐには深く冷たい。わら神のようにおろそかないかだであるが、こと足りよう。殿、されどお主が斬られたのを上川村で見たはず。そなたが生きておると知っておれば。お主、我らを見捨てよって我らを朽ち果てさせたのじゃ。拙者はまやかされたのじゃ。多くの者が亡くなった。お主が名誉ばかりを欲したからじゃ。そうではない。拙者は奴を止めようと。お主は誓いを破ったのじゃ。殿、一体何が起きたのじゃ。この汚れた血はお主に何をしたというのじゃ。ラスナじゃ、ラスナじゃ。いや、わしのじゃ、わしの、わしの。いや、やるし。Ah!
お願いだ、そいつを入れんだか。戸を塞げ。塞ぐだけ。誰か来る。やっと。全て食っちまった。腹が減りすぎておったんじゃ。ではお主もこの地のものだ。わしのようにここにいる全てのもののように登れば。ああ、月に淡い光が差しておる。わしらからこれより何を取るというか、もう十分なくしておる。何のことじゃ。わしだ。もはやわしらは帰ることはできぬ。拙者の重みにも耐えられぬなら、そなたの重みにも耐えられまい。
汚らわしい痛烈な痛みが何をしたのじゃ。どうか許しておくれ。ご自分を責めることなどございませぬ。あなた様は静寂をお持ちくださいました。私はそれまではおののくことしかできずにおりました。私は黄泉の者となり申した。しかと受け入れたのです。拙者は遅すぎたのじゃ。そなたをあのような鬼の手にかけさせてしまおうとは。されど拙者もここにおる。そなたのそばで静寂と共に。私もそうしていたく存じます。されど叶いませぬ。今しばしあの人殺しは今も生きております。カゲロウを止めなければさらなる命が奪われることでしょう。黄泉の深みがあなた様を呼んでおられます。そこで斧が道をお選びください。今はここではできませぬ。より深き闇へ下り待ち受ける者と向かい合わねばなりませぬ。それでそなたを取り戻せるならどのような闇でも立ち向かおうぞ。後ほどお会いいたしましょう。さように。されどあなた様のお心は別の地に導くやもしれませぬ。そなたにもう一度会うことは叶うか。一度だけ、もしくは永遠に。